確かめてやろう、あいつ性能とやらを。あ同じ声じゃねえかよ。ちょっと待って、恒例のやついくよ。はい、さあさあ同じでこいつ生態がなったいさあいつみたいさほら同じだよ。ただこっちの方がちょっと布結構あるの、ここに布が多分あるからさ、声が追いつけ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 。いつもいるんだけど、あいつ。いつもいるんだけど、あいつ。好きだね、大佐。大佐が好きなのかさ、大佐が好きな人が多いのか。疑問。お、3年に入ったよ。3年。よし、どっちだ。あそこだったらありそうだぞ、うん、いや、なくねえか、またないんじゃないか。確かにダメなんだった気がする。あったよね、こういう感じだよね。お前結構無限食ってないんだよ、優しい。こっちが好きで俺、割と俺最後にこういうの買ってってもいいかもしれない。俺自分へのお土産あれでいい。ずっとあれ食ってない。あ、分かったよ。八つ足ソフト、あの硬いやつしか刺さってたんだ。でもね、うん、あれよ。それかコーンがその生地だったんじゃない、あれ。コーンは普通だった。そう。なんか茶色かったよ。うん。なんか色が近かったよ。うん。評判も嫌だ。評判も行こうかな。何が何があるの。いいや、これ大阪じゃお土産買わないからさ、ほぼこれ買っとこうと思って。大阪自分の文句しか食わねえから俺。おいつバームサブレ買う。バームサブレ、バームうまいでしょ。バームうめえよ。なんか上品に味がするよね。どうするわし。バーム行く、バーム行くことにした。これ限定品と何が違う。限定品と何が違う。限定って書いてない。限定箱って書いてある。なんだ、何が違うんだ。サンプル同じで、同じで。いや、同じで。パッケージだけだ。限定箱か。そういうことね。じゃあ俺これしようかな。夏限定だった。じゃあ俺清水限定にしようかな。よいしょ。こっちがさ、若干高かったからさ、そういうやつは1000円渡していい。これチャラにしといて。はい。
まいんだよね抹茶の。評判もしゃぶれもうまかったんだからお前買ってた時結局評判もうまいから買ってしまっちゃうんで喜ばれる大変これ冷やして食うとめっちゃうまい言ってくれますこういう感じで下手物感あるとこにないかな、ラブに。なさそうかな。なんか、あるやつっぽいのあるよね、何個か。見るだけ見っか。どこまで行ったか。細いんないのって言われるのが尺だな、なんか。あいつにだけは言わせたくねえ。